ルターは本福音書とパウロ書簡を極めて高く評価しており、その影響は現在のプロテスタント各派に及んでいる。田川健三は、この書はイエスを知るための直接の資料にならないとする。アメリカの作家スキップ・モエン博士は、ヨハネ一章一節のロゴスの概念に着目し、それが本来のユダヤ的価値観とは相入れない合理主義、個人主義などのヘレニズム思想に立脚したものであり、キリスト教を根拠宗教としてしまったと論じた。はっきり言うんじゃないですか。ヘレニズムの思想に立脚したものがヨハネの福音書だと、ロゴスが。だからキリスト教を根拠宗教になってしまった。ミソこそめちゃくちゃ含まれているなよ。はっきり言うんじゃないですか。だからヘレニズムの影響を受けている。カイン型のサタン側の内容を受けている。よろしいでしょうか。だからイエスから見たら異端グループよ。今の2000年間のキリスト教会は。だから異端グループですから、カイン型ですから、新しいアベル型の人生観持ってくる、新本意識持ってくるお父様を受け入れるはずがないでしょ、皆さん。よろしいでしょうか。じゃあ次、시작。ユダヤ人がイエスを信奉して彼を中心として一つになったとすれば、当時のローマ帝国はイエスを中心とするメシア王国を実現したはずであった。もしそのようになったならば、その時にヘブライズムはヘレニズムを吸収して、一つの世界的なヘブライ文明圏が形成されたはずであった。しかしユダヤ人がイエスに反逆して、この目的が成就されなかったので、ヘブライズムはそのままヘレニズムの支配下にとどまっていたのである。だからイエスが死ななかったならば、新本主義、ヘブライズム中心とした世界になったはずでしょう。なのにイエスを殺してしまったがゆえにですか、使徒パウロを中心としたヘレニズムが支配するようになった。意味がわかりましたか。だからヘレニズムを中心として、このキリスト教会の教理を作ったんじゃないですか。イエスの御言葉を中心として作ったんじゃないのよ。今のキリスト教会の教理は、神学は。意味がわかりましたか。じゃあそしたら結局ここから使徒パウロの罪が大きいんですよ。この人のために。この人が十字架の贖罪を通してイエスが神の子だと言うんですから、神の子が徳正常、徳正治、徳正常。だから徳正治、徳正常の問題は結局使徒パウロのために起こっているんですよ。だからパウロの罪が大きいんです。イエスがどうですか、神の子だと誰が言ってるんですか。使徒パウロが、だから使徒パウロの罪が大きい。